藤井聡太竜王狩りが竜王戦七番勝負第2局で豊島将之竜王と対戦し70手で勝利をされました。藤井三冠は第1局も勝利していましたが第2局も後手番ながらも勝利しこれで2連勝。だんだんと藤井竜王誕生が現実味を帯びてきました。豊島竜王は先手相掛かりで主導権を握りに行きましたが少しずつ藤井三冠がペースを握ると少し有利な状態で1日目が終了。明けて2日目も難解な局面が続きましたが藤井三冠のコンピューターのような正確な指し回しにより藤井三冠が今回も勝利を収めました。これで通算対戦成績は藤井三冠の10勝9敗とついに逆転。四強時代と言われパワーバランスが拮抗していましたが今回の勝利により藤井三冠が実力1位となりました。今年度はタイトル戦のみで12局差し藤井三冠は9勝3敗と絶好調。直近では4連勝をしておりドラゴンロードを突っ走っています。対局後豊島竜王は箸は取り込んでいったんですが逆用される形なので結構厳しいのかなと思いました。結果的にかなりまずい将棋になってしまったので準備不足でした。1日目で攻め込まれて結構悪くなってしまったかなと。ちょっと本局は一方的になってしまったのでまずは内容を良くしたいと思いますとコメントしました。準備不足というかもうこれは実力の差かもしれんな。それにしても天才的な豊島竜王が無冠になるかもしれんてちょっと信じられへんわ。一時は三冠を保持さらに史上4人目の竜王名人を達成するなど渡辺明名人と並んで将棋界をリードする存在になっていましたが藤井三冠に王位戦7番勝負叡王戦5番勝負と立て続けにタイトル戦で敗退。最後の砦となっていた竜王戦7番勝負でも2連敗と無冠の危機が近づいています。去年まで藤井三冠が苦手な棋士は豊島竜王的な感じだったのに今年になって豊島竜王が藤井三冠を苦手意識持ち始めている感じやな。しかしそんな無敵な藤井三冠ですが藤井三冠の倒し方を百獣の王を目指しているタレントの武井壮さんが話されていました。藤井三冠に弱点があったんか。藤井聡太くんの倒し方は対局中は下向いて動かないから顔面に膝入れて楽勝とのことです。豊島竜王がこれを実行したら竜王防衛できそうですね。そんなんしたら竜王室官した上に機械から追放されるわ。10月19日には第80期順位戦 B 級1組7回戦で郷田九段に勝利し順位戦の今期成績6勝1敗とし名人挑戦権を争う A 級への可能性を高め順位戦はデビューから通算45勝2敗と決めるなどこちらも絶好調。ちょっとその数字は異常すぎるやろ。ほんまに人間技とは思えんわ。藤井三冠が今期A 級への昇級を決めた場合には最年少での名人獲得の可能性が継続。来期 A 級初参戦で名人に挑戦さらに獲得すれば谷川浩司九段が持つ21歳2ヶ月の最年少名人記録を更新できます。藤井三冠の子供の頃の夢が名人を超える夢が現実になりつつあるな。デーティング的にはもうとっくに超えていますけどね。さらには将棋の国際普及を目指す国際将棋フェスティバル2021が10月17日に行われ藤井聡太三冠が大会の優勝者と記念対局を行うなど世界の藤井聡太としてもご活躍をされております。対局内容は格落ちでされましたが接戦となりかなり見応えのある内容でした。そんな藤井三冠が国内外で活躍する陰で力を蓄えているのが渡辺名人です。2021年は王将、棋王、名人という12タイトルを防衛三冠を維持したが昨季失った棋聖を取り返すべく藤井聡太三冠にリターンマッチを挑んだものの
さかの0勝3敗のストレート負けを喫しました。規制を奪取され、朝日杯では逆転負けをして、汚名返上で臨んだ規制戦でストレート負けをしたのは、渡辺名人としてはショックが大きかっただろうな。渡辺名人の対局は年内は少なく、まとまった時間が取れる時期です。上半期とは違うリズムでやっていますね。と、目先の対局の準備に追われることもないため、今期自身が保持する王将に藤井三冠が挑戦してくることも十分に想定して、今は新たな研究やその準備を進めています。タイトルホルダーとして番勝負が続くと、その対局への準備のためにじっくりとした研究が進められないのはトップ棋士ゆえの共通の悩みです。その分、時間がある時にこそ手間がかかることは済ませたいところ。渡辺名人はパソコンを藤井三冠と同じ機種に買い替え、研究用の将棋ソフトも藤井三冠と同じディープラーニング系に変えました。名人、思いっきり藤井三冠を意識しとるな。試行錯誤しているところです。来年の研究のやり方みたいなものを模索していますと、具体的な研究を進める全段階を整えている状態の渡辺名人。新しいパソコンにしろ、新しい将棋ソフトにしろ、それをどこまで使いこなし、さらに自分の将棋に取り入れるかが課題です。そんなに難しいんか。ディープラーニング系将棋ソフトは序盤に優れていますが、中終盤は従来型のソフトが上回っています。いずれはディープラーニング系が支配していきますが、まだ拮抗している部分があるだけに、ソフトを一つに絞りきれない苦労があります。渡辺名人が準備を進める中、将棋界では藤井三冠と豊島将之竜王が王位戦と叡王戦と竜王戦で大激突。この戦いを渡辺名人も興味深く観戦していたようです。主に藤井さんが誰かと戦うとき、相手の人の戦い方、戦略の立て方は参考にしますね。トップ棋士の中では豊島さんが対藤井さんに一番成績を出しているので、どの辺りがうまくいっているのかはすごく注目しています。例年1月には王将戦の番勝負が始まるだけに時間があるといっても、実際にはこの3ヶ月で今後の研究に関する下地は固める必要があります。時間を要することを下半期にやっておきたいですね。タイトル戦とか詰まってくると、僕が今やっている長期的なことはできなくなると危機感を募らす渡辺名人。渡辺名人は過去の輝かしい勲章を捨てて死に物狂いで戦う覚悟がないと、藤井三冠は容赦なく全てのタイトルを奪っていくでしょう。藤井三冠が通った後は草一本生えてないからな。昨年より、今年、昨日より、今日と日々進化を続ける藤井三冠の今後が楽しみですね。有益な情報を配信するためにも、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。良い将棋ライフをお過ごしください。失礼いたします。